グクヌー、至極へようこそ。僕がいる528サーバーもついにシーズン2へ突入ということで、とても寒い環境に変化するみたいで、ちょうど現実も冬が来ますね。今回の動画ではシーズン2の環境に慣れるため遊び方を簡単に確認していきたいと思います。ちなみにシーズン1と同じくウイルス要素はあるみたいです。早速流れを見てみます。シーズン2は今まで通り都市などの占領があり、第2週は獄地料理という何やら面白そうなものがあります。第3週にはビオラの昇格もできるようになるみたいです。ではこのシーズン2の極寒という環境を乗り越えるための基本を確認していきましょう。世界マップではシーズン1と同じく中心地へ領地を獲得しながら進軍していきますが、今回はマップの端から中心へどんどん寒くなるという気温の変化があります。端っこはマイナス10度あたりで、中心はマイナス80度になっています。基地が低温になると、資源生産量、治療速度、兵士の士気などが低下するデバフがつきます。逆に高温になると生産量、治療速度、士気に加えて部隊破壊値がアップします。しかし一定の温度に達すると炎上または凍結の状態になります。炎上は40度を超えるとカウントダウンが始まり、カウントダウン終了後には耐久値が減少します。今までのように連綿域から消火してもらえますが、基地温度が40度のままである場合はまたカウントが再開されます。凍結はマイナス20度を超えるとカウントダウンが開始され、カウントダウン終了後は高級移設が使用できなくなったり、集結に乗れなくなるという最悪の事態になります。ちょうどいい温度は0度から30度あたりなのかなと思われます。では温度を上げたり下げたり調整するにはどうすればいいか。方法はいろいろあります。まず温度を上げるためのキーは熱源炉です。これは基地内に建造したり、連盟で建造すれば範囲内の基地の温度を上げることができます。この連盟熱源炉を都市占領で生産できるレアアースというもので自動的にレベルアップしていきます。しかしこのレアアースの保有量が減少すると自動的にレベルダウンしてしまいます。そしてこのレアアースの保有量は報酬を獲得できたり、最終順位を左右するシーズン2において重要な連盟物資だそうです。ちなみに都市占領後には熱供給施設で消温できたり、原子力熱源炉というマップ全体を消温できるものもあるみたいです。そして熱源炉にはウイルス対抗手段となる高温熱源炉があります。チタン合金というシーズン資源で高温熱源炉をアップレベルアップすればウイルス耐性を上げることができるというもの。これで終末精鋭などが倒せるようになりますね。チタン合金はシーズン施設の工場から生産できます。この工場をレベルアップするには石炭が必要になります。この石炭もシーズン資源であり、熱源炉の燃料としても確保しておきたいものになります。連盟科学と同じくタップしたまま高速で石炭を寄付していきます。石炭はクエスト報酬やゾンビを倒したり採掘拠点を占領することで持続的に獲得していくことができます。今話した熱源炉以外に基地の温度を上げる方法として、連盟員が他の連盟員の基地へ少量の石炭を消費しながら偵察機を飛ばすことによって温度を上げることもできます。
逆に温度を下げる方法というか下がってしまう条件がいくつかあります。まずはマップの中心地へ行くこと、そしてシーズン2では周期的に発生する大寒波でマップ全体の気温が急激に下がります。また基地から部隊を出撃させるたびに基地の温度が下がっていきます。あと他には熱源炉の稼働を停止するなどの方法があります。凍結の場合は AP を消費して砕氷という作業後に占領や攻撃ができるようになります。こんな感じで温度管理に忙しそうなシーズン2ですが、シーズン1と同じく実績を進めて報酬もゲットできるので、そちらも頑張っていきたいなと思います。個人ではチタン合金で高温熱源炉のレベルアップ、連盟では石炭寄付で連盟熱源炉の稼働時間を維持する、他にも最高最低温度や削った氷塊耐久値などやることがたくさんありますので、連盟員と協力しながらこの極寒を乗り切るんだ。せーの、おー。